こんにちは、スプライトライダーです。今日は5月の3日、ゴールデンウィーク真っ只中なんですけども、5月の4日に、箱根 YZF ミーティング2026が、5月の4日に開催されるということで、今回は参加初めてなんですけど、今回初めて、参加します。はい、もう今日ね、5月の3日に、東京まで行って UDX にバイクを止めて近くのホテルで1泊して、で、東京から箱根の方に向かっていきたいなと思います。当て逃げでもしてきたんかお前は。やば。いいね。